まず出力ケーブル外しましょうかね。次に、電源外しますか。それからバランスですね。入力端子ですね。これで一通り、線を外すことができたと思いますね。こんな感じで取り出すことができました。ではここから修理をやっていきたいと思います。